久しぶりのリハビリランドはトラブル発生。スマホのホームボタンに傷があって効かなくなってしまったり、スマホの画面が割れてしまってバキバキの見た目になってしまいました。アップルに送って直さなきゃだけど、結構お高いみたいなんです。そこで町の修理屋さん、どうやって直すのかも興味津々なのです。こちらのお店はアップル独立修理プロバイダとして純正部品を使った安心安全なお店です。さて、無事に治るのか、果たして修理金額は、続きは本編で。